発車します。まもなく1番乗り場に13時42分発関空紀州路快速関西空港和歌山行きが8両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。前4両は関西空港行き、後ろ4両は和歌山行きです。1番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。ただいまこの先桜宮駅で電車の電車、車両席機内の確認を行っております。そのためこの電車は当駅です。